Windows を起動しました。システム起動します。問題ありません。ダメ。エラー発生。警告？なんで？あんたバカ？そんな、ひどい！あれ？エラーだ。終了しました。今のデータ削除して。はい。でも、いいんでしょうか？貴重なデータですが。早く消しなさい。はい。